こんにちは、こんばんは。元気でしょうか。まあ、ファミレスでね、よく食べるもの。最近ファミレス自体もあんまり行かなくなりましたけど。まあ、それでも、行くとするとね、必ず出てくるのが、出てくるっていうか、まあ、注文するのは、山盛りフライドポテト。フライドポテトは必ず、頼みます。私がね。で、まあ、それはなんでかっていうと、まあ、その、自分たち、まあ、旦那さんも含めてなんだけど、なんだっけ、自分が食べたいもの、あれじゃん。なんとか定食とか、ないない丼みたいな。あれが出てくるまでのつなぎみたいな感じで。なんか、ちょっと口寂しいなっていう時がね、あったりとかするんで、まあ、その時に、まあ、フライドポテトを食べる。まあ、唐揚げだったりとかしますけど。でもまあ、本当に最近行けてないなと思って。まあね、本当にフライドポテトとかの、チンするやつがあればいいんだけど、あれ、揚げなきゃいけないんだよね。まあ、でもね、なんだろう、大家族というか、お子さんが2人、3人いるご家庭だと、その1キロぐらいのね、フライドポテトの冷凍されてるやつを買ってきて、まあ、面倒だけど一気に揚げるっていう人は、多いと思う。あ、それで思い出した、福井の方さ、その、フライドポテトを思い出したんだけど、だいぶ前にね、フライヤー買ってたのよ。フライヤーっていいのがあるんだけど、よく、なんて言うんだろう。マクドナルドでポテトを揚げてるやつあるじゃん。揚げてるところ、まあ、見えるたりとかすると思うんだけど、ああいうのを買ってた覚えがある。で、いろいろと、まあ、フライドポテトだったりとか、いろんなものを揚げていた記憶があるんだけど、今、そのフライヤーどっかに行ったのかな？売ったのかな？そういえばそういうのがあったな、っていうのは、もう何年も前の話なので、もうすっかり忘れてるね、ファンの方もいらっしゃると思うんだけど、ちょっと聞いてみようかな。もう本当に今ね、もう、マック製品のいろいろとね、考えてるところもあったりとかするし、まあ、それどころじゃないんだろうけど、マラソンとかね、いろいろとやっていたりとかするから、だから、まあ、それどころじゃないんだろう。その最新のね、動画でちょっと聞いてみようかなと思います。はい。以上です。